上郎誠助上郎誠助から1938年2月18日は、日本の政治家、資産家、神奈川県多額納税者、実業家。横浜中央銀行、上新銀行各頭取、横浜信託社長。属籍は、神奈川県平民。武蔵国吉次郡豆戸村出身。吉田三郎兵の弟で、磯の常幸、上郎真寺の2位。 吉田家は屋号を、堀上と言い,い、天保年間より、醤油の醸造をしていた。1893年、上浪美行八の養子となる。1905年、分家して、一家を創立する。東京大学予備門を経て、1890年、帝国大学法科大学政治学科を卒業した。大田醤油製造会社を起こし他に、銀行会社の重役となった。 神奈川県多額納税者に列至1927年、貴族院多額納税者議員に枯選され、同年8月15日に就任し、1932年、再選された。研究会に所属して活動し、死去するまで在任した。横浜中央銀行、上新銀行格闘取り、横浜信託社長、日本強立火災保険、東洋醸造核、取締役、 千代田機械製化、京浜電気鉄道、富国徴兵保険各監査役などを務めた。横浜の資産家で、貴族院多額納税者議員選挙の五選資格を有した。家庭は、円満だった。学職豊富で、人格手腕が卓絶していた。宗教は、新言宗。趣味は、囲碁、将棋。住所は、横浜市中区南大田町、同市中区東京丘。 ありがとうございます。